おじです。さあ今回は弱点モバイルね、視聴者様が詐欺に遭いました、ね、騙されてしまった。今回は視聴者様ね、ポイント付与されず、これね、楽天回線をもう1回線を申し込みで3000円相当分のポイントプレゼントね、これ今やってるけど8月からはねポイント付与がちょっとこう遠のいたけども、これはずっと4月からやってます。で過去の動画もね2本ぐらい作ってます、ね、はい。今回はね小太郎さんから、おじおはようございます。そういえばゴールデンウィークの時に2回戦目の3000ポイントってやつですが、結局入っておらずでした。楽天に確認してはいませんが、多分即買いしたからなのかな、ね、勝手に編み出したね、ダメな理由を勝手に自分で作り出した。それであって納得してるね。不思議だね、小太郎さんの性格はね。まあその楽天の条件にないことをね自分で編み出す、作り出すね、そしてそうなんだなって思うんだね。まあ日本人の特徴だねこれね。小太郎さんいい性格だね、本当ね。おじいには無理だね。はい、そんなわけでこのねゴールデンウィークっていうのも4月の終わりから5月に入ってからなんで、いつ、ね、4月か5月かでまた変わります。でおじいがねこの2回戦両中のフラグ成立して3000ポイントがね耳地区小刻みに配布されるよということで、説明します。まあ条件、達成の2ヶ月後ね、条件達成の2ヶ月後の末日から3ヶ月連続でね、1000ポイントもらえるよという内容です。でその時に、まあ、一つの例としてね、4月中に条件をクリアした場合は5、6月、2ヶ月後の末、6月の末に1000、6、7、8ともらえますよ。で、5月に入ってからゴールデンウィークっていうからね、5月例えば3日とか4日とか5日に条件達成した場合は7、8、9月の付与になります、ね、でどのみちね今もう8月突入しているので1回目の1000ポイントが入ってこないっていうのはこれはもうおかしいんです、ね、でこの小太郎さんはね、2回戦目の3000ポイントもゴールデンウィークの時にやったけども入ってきてない、ね、食会したからかなってね、まあ、自分で納得されている、ね、で、この内容を、ね、見てみましょう。でキャンペーン番号は同じでポイント付与の期日が2ヶ月から4ヶ月スタートになっている、その違いだけなんで、まあ、キャンペーン番号は同じです。で8月1日9時より併用キャンペーンおよびポイント付与日を変更しておりますということで、従来は2ヶ月後の末に配布が4ヶ月後の末、4、5、6ヶ月後の末に変更になっています。なのでこれ以前に申し込んだ方は2ヶ月後の末からもらえるということです。で今現在は例えばね、4月に条件を達成した場合は5、6、7、8月の末ですよって方でもおかしいよね。これこれおかしいんだよ。8月1日よりポイント付与日が変わってるから、このね例えがおかしいんだよね。この例えでもないよ。この例え4ヶ月後の例えは4月に条件を達成した場合以下の予定でっておかしいんだよね。4月の時に申し込んだ人は8月より前、4月に申し込んだ人は6月の付与ポイントで計算してるのに、これはおかしいんだよ。だから楽天モバイルの中のやつはバカなんだよ。いい？バカ、本当にバカね。もうバカ以外の表現ができないバカなんですね。でこれを詐欺と言わずに何というね、これね、4月に例えば4月の14日にエントリープラン申し込みプラン利用開始キャンペーンを条件達成したら、
6月の30日が初めて1000ポイントもらえますよ。で、7月の末、8月の末で、こうやってね、もらえますよっていう、この例で4月の場合は6月からですよって、散々ずっと7月末まで出しておきながら、ね、こんなところでしれっと、ね、4月の申し込みは8月末からですよっていうね、詐欺だろう、嘘だろうなあ、三木谷、お前をはじめ、こういうものを作ってるグループ参加、全部詐欺の集まりか、本当。詐欺集団だろう。なあ、しれっとこんななって差し替えて、嘘つきだろう。ちゃんとソースが残ってるぞ、ネット上には。たくさんの人の紹介のやつが。なあ、こういうところから信用がなくなるんだよ、三木谷。で今現在は4月の、ね、条件達成は8月の末で、同じゴールデンウィークでも5月に入った人は9月の末からの付与になります。で、考えられるのは2つ、ね、あ、まあいいよ、その条件にはないけどね、自分の脳裏で新しいルールね、すぐ解約したらダメなんだっていう自分で作ったあのルールで自分で納得するの、これはもう自由です。だからこれはもう1個いいにしましょう。もうこれで自己解決、これでいいです。であとそれ以外の方ね、小太郎さん以外の方は2つのパターンがあります。4月のね申し込みだったのに6月に付与されてない方はこの通り8月からに変更されている可能性がゼロではない。あ、やっぱりこれ4月から4月から始まったキャンペーンなんだけど、でも楽天は今大赤字でお金がないんです。だから本来は6月から配布しなければならないものを配布しないでしれっとこれに差し替えた。あ、8月からなったんですよ、4月頃からなったんですよってね、まあ、しれっと差し替えて、まだ8月の頭なので来ていない場合が一つ。そんなことってありえるのか。ありえます。システムがバカだから、バカが作ったシステムなんで、もうしっちゃかめっちゃかでもうどうにもならない状態になってるからね。だから何かを変更したらもう以前のものはいかない。だってキャンペーン番号同じなんだもんね。バカが作ってバカが管理してるプログラムだからね、バカな結果しか出ない。これがまず一つの考えです。で、この7月までに申し込んだ方は翌々月末から3ヶ月いただけるはずなんだけど、これがないっていう場合は何かしら本人に落ち度があったか、もしくは何かバグがあるか、ね、でいろんなことが考えられる。この3年4年の間作った動画の中でポイントがもらえるのにもらえなかったっていう人は楽天の ID を複数持ってた人で、ああそう言われれば、で、で楽天市場の方に問い合わせをして調べてもらったら、いやーわしゃ昔のがあった、調べてもらったらそっちに入っていた、だけどもう向こうになっていた、いやー痛い勉強代だったな、はっはっはっていう方がね結構いました。なんでもっと早く言わなかったの、いやー冬おかしいな、ま、末になって3月の末付与されると思ったけど、いやなくて、じゃあ翌月かなと思って待ったけどダメで、じゃあもう後かなと思って言ってる間に追っかけしたら、うわー痛い勉強代だった、はっはっはっでね、期間限定ポイントがなくなっちゃったからね。まあそういう人も多いので、まあ、いろんなパターンが考えられるこれね。でまずはこの4月14日からね、9時からね、ということでキャンペーン番号は同じなんです、ね、でまず一番最初に行うことはエントリー、ね、で弱点市場の場合はエントリーをしないとダメなんだね。フラグが立たない。おじいも過去にそういうことが腐るほどありました。だから腐楽天は使わない、アマゾンを使う、ね、そうなりました。もういちいちなんかもう知らないところでエントリーがいっぱいあって、で後から聞いてああってね、
そういう出し惜しみをするポイントとかね、還元だったらもう最初からいらない、ね、楽天で買うとなんか後から損をしたような気分になるので、得をしてないのでね、だからもう最初から楽天は使わない、おじいはもうその道を選んだんですね。あのアマゾンの場合は価格の変動があるのでキーパーを見ながらどのタイミングで買おうかなって、そこはもう一か八かの賭けなんでね、自分が納得して注文するんです。後で安くなろうが高くなろうがね、当たる場合もあるし外れる場合もある。ただエントリーをすればね、全員がもらえるチャンスがあるのにね、こういう紛らしいものね、こういったものの存在のためにもらえる人ともらえない人がいるというのはとても不平等だと思うね。だからおじいは楽天社は一切支持しないっていう、ね、そういうことです。で、この小太郎さんがちゃんとエントリーをしたのかどうなのか、他の楽天 ID を持ってるのか持ってないのか、忘れてるのか忘れてないのかと、ね、だから忘れてる場合はこっちの方に付与されちゃう可能性もいっぱいあるからね、過去の例としてね。で小太郎さんはね、古い視聴者さんなんで、このお話も全部知ってるから、まあ、それはないと思う、ね。でまずはエントリーね、このエントリーをしたかどうか、まあこれを忘れるところはないと思うね。で、このねキャンペーン対象になってもね、エントリーは必要ですかということで、このね、じゃあ小太郎さんはじゃあそのエントリーをしてね、どうなるか、この履歴っていうのがあるので、誰でもね、このキャンペーンエントリー履歴、楽天市場のところに飛んでいけるのでね、このここに行くとおじいの場合はこうなります。いろんなものがあれですね、まあ、でおじいも、ね、まあ、ほとんどアフィリエイトキャンペーンだけどね、あの楽天市場のアフィリエイトは登録してるけど、楽天市場のものを紹介することは、まあ、1年に1回か2回かあるかないかぐらいでほとんどないんだけど、たまに買ってくれる方がいらっしゃる、ありがとうございます。本当、ね、で前の月よりも売り上げが上回ると何百ポイントもらえるとかね、そういうキャンペーンがあるんで500ポイントもらえるとか、なので毎月毎月エントリーはしてるんだよね、一応ね。で、ここにね、おじいの場合はここでね、ちゃんとありました、使ってないけどエントリーだけはしているね、楽天モバイル申し返しに追加お申し込みで3000ポイントプレゼントね、4月の14日から4月の30日までのこれにエントリーをしていた。だこれはおじいが動画を作ったけど、4月にエントリーしたから安心して5月に申し込んでエントリーしてないってことがあるんです。もう同じものでもこれ4月30日までなんで、5月の1日2日に申し込む場合はもうこのエントリーは無効になってるんです、4月30日前だから。だからおじいがねってなったんだよね、あね、2回してるんですね、これダメなのってね、月がおじい月が変わったらダメだよ、またエントリーもう一回やらないとダメで、何ってねあったんだよね。だからね、おじいは4月14日から30日までのこの時に申し込んでる、でそれが4月の13日の9時から5月1日0時までの期間のやつで、おじいが申し込んだのは4月の26日の7時8分にエントリーしてるんです。で、これが小太郎さんがこの履歴が残ってるはずなんです、ちゃんとこの楽天モバイル申し返しに追加お申し込みでっていうのが4月14日から30日までの間のエントリーをして4月に条件を達成したのか、ね、それともこの5月1日からのエントリーをして5月に達成したのか、ね、で例えば4月30日までのエントリーをして、で5月に2回戦目して申し込んだ場合、ね、それは5月のエントリーが履歴に残っていなかったらエントリーをしていなかったということです。で記憶の中で、ああ確かそれエントリーしたよって、おじいもエントリーしたよって言ったけど、月が変わったらダメだよって言ってくれた視聴者さんがいたんで、嘘そんなバナナと思って見たら、こういう、ああこんなトラップがあったんだってね、気がついたんで、楽天は月が変わるとそれまでのエントリーが全部無効になるっていうね。キャンペーン期間が長いキャンペーンであっても
エントリーは毎月月末でリセットされるっていうね、こういうクソみたいなね、もう本当にバカだろこれね、もうバカが考えたんだよ。だなんでそんなバカが考えて作るのかっていうと、バカをトップとした組織だからなんです。ね、嫌がらせだろ本当。だね、アマゾンっていうのはそういうのがないじゃん。エントリーなんかしなくてもなんかキャンペーンだったら安くなるしね、クーポンだってチェックするチェックしないってあるけどもね、全員がそこを見て分かるようになってるね。これ分からないじゃんね。だからね、これ出し惜しみをするんだったら最初からそんなものをやるな、ね、そう思うんだよ、ね、はい。でそのね、エントリー期間にエントリーをするね、で1と2の条件で、1の条件っていうのはその2回戦目を申し込むことで、条件2っていうのは開通した時にね、1回戦目2回戦目両方とも持っていることが条件です。これね、ご利用開始時点で、1度開始を含めて2回戦以上ご利用中である、重複して持っていることが条件なんです。これはね、だから1回戦目を4月の末で解約をして、で4月の30日に申し込んで5月1日にやってきて、で、もう4月のやつはもう解約済みで、5月1日に4月の末に重複して申し込んだのが5月に来て、開通しても1回戦しかないからね、条件はクリアできないということになります。で3000ポイントはね、1000でちまちまよこすよということでね、期間限定ポイントを。であとはね、お申し込みの4ヶ月後から、ね、今はね、それまでは2ヶ月後からだった、ね、ここの違いがあります。であと、まあ、データプラン、データタイプは対象外ですよってのはあるけどもね、要は2回戦重複して持ってるこの条件、これがね、一度プラン利用開始時点で、要は2回戦目の利用開始時点で、小太郎さん、この意味わかる？開始時点で、ね、即開したからとか、それは後です、事後です、ね。利用開始した時点、2回戦目が届いて利用開始した時点、ね、利用開始した時点、要は本人確認と佐賀急便で、ね、交換だったら、荷物を受け取った時点、開通日になるから。では、開通日と認定された時点で、1回戦目が生きていること、ね。そこが条件です。その時点で、ピンポイントで、その瞬間です。その瞬間。ね。2回戦目を開通した、もしくは受け取った、要は開通日となった、その瞬間に2回戦生きているかどうか。即開してくるかなって、即開したらダメなんて、そんなルールは書いてない、ね、ということです。にもかかわらず、どっちなんだろうね、強制的にみんな4ヶ月後からにされてしまったのか、それとも4月の申し込みはね、6月からですよっていう、この時のルールに基づいて正しく配布しているのか、それとも、このね、新しいこのインチキに基づいて、4月の人は8月末からですよになってるのか、ね。もうこの例えが、だってもうおかしいんだよ。これを例に出すことがおかしいの。8月1日からのルールなんだから。だから8月1日に申し込んだ人は、ね、9、11、12、12月の末からですよっていう例を、これ絵にしないとおかしい。4月の人は6月からなんだから。だからここが詐欺なんだよ。ね、税金泥棒の消費者庁、少しは動けよ。税金泥棒、仕事もちゃんとやらねえで、税金泥棒の消費者庁、ね。
はい、そんなわけでね、おじいの視聴者様小太郎さんが2回戦目、ねポイントが付与されない詐欺にあったという報告を紹介させていただきました、ね、皆さんはどうでしょうか、ね、ちゃんとポイントもらえた人はいるのでしょうか、ね、また一人でも多くの方情報提供いただけたらと思います。ありがとうございます。またね、バイバイ。